1万歩歩くけどなかなか痩せない。頑張って走るけどすごい辛い。腹筋なんか起き上がれないし、ストレッチは体が痛い。そんな人はまず全身を使う動的ストレッチが大事です。今回のメニューを全部行っていくことで心肺能力がつき、脂肪燃焼ができる体が作れます。一緒にやってみましょう。足を横に出しながらバンザイしていきます。いきましょう。大きく動くことが痩せることの大事なところです。頑張っていきましょう。1日目でね、だいぶ心肺ついてきてると思いますから、これを毎日1日ずつクリアしてもらって、1週間後に測定してみましょう。体重っていうね、数値だけでもなくね、サイズっていう感じでね、変わってきたり、肩こり、首こり、腰痛、そういったのもね、変わってきますからね。息をしっかり吐いて、よし。今度は肘を引きながら足を交互に動かします。いきましょう。できればね、握ったものをひねりながら肘を引く。そうすることでしっかり背中の筋肉使えますからね。この1週間はどれだけ大きく体を動かすかによります。これで代謝が上がるか上がらないか決まってきます。もちろん1週間続けてね、習慣になればそのまま1ヶ月続けたらもうすごいことですよ。後半はね、腹筋も使っていくようなメニューも入ってますからね、1週間で体が仕上がります。よし、オッケー。そして今度は手をひねりながら足を上げる。交互に。オッケー、行きましょう。楽にね、息を吐きながら。ふっ、音いいですよ。ぐっ、ぐっ。その感じでいきましょう。運動ってね、体が熱持つ方がいいんで、結構厚着してやったりね、サウナスーツある人はそれ着てやるとね、さらに効果的になります。あとやっぱりね、日常的にお水を飲むといいですね。よっしゃ、オッケー。で、今度は足を2回ずつ上げる。結構きついですよ、頑張って。2回目はとにかく早く上げる感じ。1、2、1、2、1、2、しっかりね、地面を蹴って足を2回目上げる。やっぱりこの瞬発的に体をね、動かすっていうのは大きな筋肉を使ってますから、ゆっくり動くよりやっぱり早く動く方がね、いい筋肉がつきますからね。瞬発系が、自重の場合はね、これぐらい早い方がいいですね。よし、オッケー。そして今度はね、交互にケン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 、リズムよく少し膝曲げて、こういうリズムっていうのはね、意外とリラックス効果があるのに運動効果も高いですから、遅いですよ。結構縄跳びとかってね、こういう跳ねる動きっていうのはすごい消費カロリーですからね、全身力を入れて浮き上げるんでね。結構息が上がってきますよね。いいですよ、いいですよ。よーし、オッケー。今度その場で反復横跳びを軽くしましょう。幅はちっちゃくていいです。パパンパパンパパン。
パンパパン、こういうイメージ。これすごいね、動きが大きいですからね。まあ、こうやってね、手も使うとさらにね、めちゃくちゃいい有酸素運動になりますからね。まあ、手がだるい人はね、下に置いたままでもいいです。できる人は上、ヨガマットぐらいのね、サイズで OK。早く動くことがね、大事ですからね。いよいよ。あーしょっけ。結構カロリー使ってますよね。今度はね、交互に足を振りながら手も振って。交互に手足を振る。結構息がね、上がってきますよね、これね。こういうね、運動メニュー、よくね、まあ、世代、皆さん、我々同じ世代だと思いますけども、40、50代だと思うんですけども、ビリー・ザ・ブートキャンプってね、昔あったんですが、それの次に出てきたね、結構激しい有酸素運動なんかね、こういう感じのことばっかりでしたよ。飛びながらとかね、やっぱなんだかんだ痩せるんですよ、やっぱり。こう脂肪を燃え、コールマイス運動っていうのは、まあ、筋トレじゃなかなかね、燃えないと。あーしょっけ。今のもそしたら、ね、今度ね、軽く飛ぶ、こういう感じ。まあ少しね、膝が曲がれば OK。この初めの3日ぐらいで、とにかくね、肺を強くしていかないと脂肪がやっぱりね、燃えてきません。同じようにね、一呼吸しても脂肪燃えやすい人はいっぱい吸っていっぱい吐いてるんですが、脂肪燃えにくい人は、ね、呼吸がやっぱ浅いんで、大きく吸ってもね、やっぱ取り込めないんですよ、ちゃんと。しっかりね、息を上げることをした方がカロリーも脂肪も燃えます。おーしょっけー。よっしゃ。で今度はね、手を添えてここまでももを上げる。ここまで高く目標を作って足を上げる。この足上げる運動はね、腹筋すごい使ってますから、腹筋とね、太ももの筋肉、お尻使ってます。これをコツコツね、やってったらみんなも激痩せ確定ですよ、ちゃんとやった場合は。いよいよこの調子いきましょう。ちょっとよーし、 OK。ちょっと待って、現在期間限定で説明欄から LINE 公式を追加すると悩み別動画20本、筋トレ習慣マスター講座、13カリキュラム、反り腰解消美脚講座、18カリキュラム、2ヶ月でマイナス8キロ痩せた方法、運動の原理原則の教科書、部位別1週間プログラム、この全てをプレゼントしています。説明欄のリンクをチェック。